粒子加速器に頭を突っ込んだ男、アナ・トーリブゴルスキーは、ソ連で最大の粒子加速器を持つ、物理学研究所で働いていた。加速器に問題が生じたため、ブゴルスキーは装置に頭を入れて点検していた。しかしこの時装置は稼働しており、警報装置の前の実験でオフにされた状態になっていた。その結果運が悪いことに、陽子線の進路上に彼の頭が入ってしまった。ブゴルスキーはその瞬間について、数千個の太陽よりも明るい閃光を見たと語った。その後彼の顔の左側は、顔が認識できないほどに膨れ上がった。陽子線を受けた部分の皮膚がめくれ上がり、陽子線が通過した経路が浮かび上がった。致死量の300倍の放射線を受けたため、医者たちは彼の死を予測していた。しかしなんとブゴルスキーは生存し、その後も研究を続け博士号を取得した。後遺症として左耳の聴覚を失い、顔面の麻痺なども見られたが、結婚して子供を授かり、現在も生き続けている。